皆さんこんにちは。犬や猫は可愛いので、皆さんの中にも夢中になっている人が多いと思います。アバタもエクボと言いますが、それでもアバタはそれほど恐ろしいものではありませんよね。世界中にはヘビ、ワニ、さらにはもっと危険な肉食動物に対してこのように深い愛情を感じる人もいます。今回は最も恐ろしいペットの数々をご紹介します。多くの人々は動物が赤ちゃんに害を及ぼす可能性があると考え、例えば犬でも危険な品種は避けることでしょう。ところがインドネシアに住む3歳のマカラジャちゃんのお父さんはワニを娘にとっての初めてのペットに選びました。マカラジャちゃんとペットのワニは今や片時も離れられないほどの仲良しです。マカラジャちゃんは積極的に遊びの中にワニを引き入れ、人形たちとのティーパーティーにも招待します。それにしてもマカラジャちゃんの父親は一体なぜワニを飼おうと思ったのでしょうか。彼はペットショップで働いていましたが、そこに怪我をした赤ちゃんワニが連れてこられました。治療のために一時的に家へ連れて帰ったところ、マカラジャちゃんがワニをとても気に入ってしまい、こうしてワニは家族の一員となったのです。エリック・ルブランさんも爬虫類の愛好家です。彼の家には何百匹もの爬虫類がいます。子供たちはソファーに座ってふわふわの子猫を撫でるのではなく、ニシキヘビに抱かれて眠ります。家で飼っているヘビの中には長さ5メートルを超えるものもいます。また家族のお気に入りはエリックという名のオオトカゲですが、エリックさんによると犬以上に賢いそうです。彼の娘たちは優しいドラゴンたちに囲まれたおとぎの国のお姫様になった気分だと言っています。ブラジルに住むアリ・ボルヘスさんは多くの人と同じように猫が大好きですが、ただ大きくて危険な猫が専門です。彼の家には現在7頭の大人のトラが住んでいます。トラたちは手から肉をもらって食べ、プールで泳ぎ、アリさんのベッドに入ることもあります。実は事の始まりはアリさんが残酷な扱いを受けているサーカスのトラを救出したことでした。それから2人はさらに5頭のトラを保護しました。現在夫婦には3人の娘がいますが、アリさんは子供たちの安全がトラたちに脅かされることは一度もなかったと話します。彼は愛情と敬意を持ち、親切に接していればトラが人間に害を及ぼすことはないと言います。皆さんどう思われますか？オーストラリアに住むジャクソン・アドワーシーさんはペットとして小さなカンガルーを飼い、デミアンと名付けました。彼が小さなデミアンと一緒のビデオを SNS に投稿すると、多くのネットユーザーはこの素晴らしい生き物に心を奪われてしまいました。ジャクソンさんは建設現場で働いていますが、デミアンは職場に同行し、仕事が終わると彼らは一緒に買い物に行きます。しかし今後はどうでしょうか。大人のカンガルーは身長 1.5 メートルになり、高さ3メートル、幅9メートルもジャンプするようになります。ジャクソンさんのアパートではかなり窮屈になってしまうでしょう。しかし強い願望さえあれば、カンガルーだけでなく体重700キログラムのクマの飼育にも適した条件を整えることは可能です。こちらがジムさん、そして彼の友人のクマのジンボです。ジムさんはこのクマがとても小さかった時から育てています。2015年に彼は妻と共に動物のシェルターを開設し、現在そこには11頭のクマが住んでいます。残念ながら人間に馴染みすぎると野生の生活に戻れなくなってしまいます。とはいえジンボはここでの生活がかなり気に入っている様子です。アラブ首長国連邦では巨大な肉食猫科動物を紐につないで散歩している人に会うことがあります。大体の場合チーター、ヒョウ、そしてもちろんライオンです。これらの捕食者の最も有名な愛好家がホムメイトさんでしょう。毎日インスタグラムに大きな猫たちと一緒に自撮りした写真を投稿しています。彼の一番のお気に入りはライオンですが、ご覧の通りその気持ちは両思いのようです。フロリダに住むジェシカ・コッカーさんはペットを愛するあまり、自分のペットについての本「幸せな狐ジュニパー」を書き上げました。
その内容は飼い慣れされた狐の生活とムースという名の犬との友情、そして多数の面白おかしいエピソードです。現在ジェシカは野生動物を助ける仕事をしていて、彼女の家には数匹の狐が保護されています。彼女のインスタグラムのページには定期的に素晴らしい写真がアップロードされています。蛇を怖がる人はとても多いです。でも想像してみてください。蛇は蛇でも頭が2つある蛇があなたの家を飼っていたらどうでしょう。アメリカ南部のルイジアナ州には多くの蛇が生息しているので驚く人はあまりいません。しかしターニャ・ジャヌーシュさんは草の中に相当の蛇を見つけました。ターニャさんは珍しい蛇を家の中に連れて帰り、それぞれの頭にフィレとガンボという名前をつけました。2つの頭を持つ蛇はおよそ10万分の1の確率で起きる突然変異で生まれると言われています。ペットを飼うと決めるときには生涯にわたってその動物に快適な飼育条件を整えることができるのか慎重に考える必要があります。ブライアン・ホーンさんはフロリダのアパートでジェイクという名前の赤ちゃんハイエナを飼うことにしました。しかしアパートはハイエナにとって全く理想的な生活空間ではないことが明らかになりました。結局ブライアンさんは仲良くなった友をシェルターに引き取ってもらうことにしました。できるだけ頻繁にシェルターを訪ねるようにしていますが、それでも会うたびに別れを告げるのはとても辛いことです。ガザ地区南部にある難民キャンプではまるで猫のように2匹の愛らしいライオンの子供たちを飼っている家族が生活しています。一家の長であるサイード・エルディナル・ジャムナさんが地元の動物園で購入したライオンで、現在では子供たちは子猫と遊ぶようにこのライオンたちと遊んでいます。他人の心を理解するのは難しいことですが、サイードさんはすでに地元施設にアトラクションとしてライオンたちを貸し出すことが可能だと伝えているそうです。次はテキサス州の家族です。彼らは大山猫をペットとして飼うことに決めました。確かにライオンではありませんが、それでもかなり危険な動物です。ちなみに猫を飼うのは平凡すぎてつまらないと感じている人は世界中にたくさんいます。大山猫を家やアパートに連れ込み、時にはこのように野生動物と驚くほどうまく共生しています。アニメアイスエイジを見た人はサーベルタイガーがどんな動物なのかよくご存知だと思います。もちろんこれはスミロドンです。実はロサンゼルスではその姿を現在でも見ることができます。とはいえもちろんこれは本物のスミロドンではなく実物大のロボットコピーです。さて皆さん、今回はここまでです。このビデオが気に入ったらいいねを押してチャンネル登録をしてコメントを書いてください。また次回お会いしましょう。